こんにちは、ミスタージャパンコンテストセミファイナリストの向井裕樹と申します。今日は自分の特技の、バドミントンを、皆さんに披露していこうかなと思うので、見ていただけたらなと思います。自分はバドミントン小学校1年生から大学の3年生までやっていて、全国大会に出場していた経験もあるので、そういったかっこいい姿を皆さんに見ていただけたらなと思います。それでは本編いきたいと思います。スタート。ほな行くで。はい、というわけでこれからはアフレコをしていきたいと思います。今はネットの前からシャトルを打つプッシュという技を練習している途中です。結構外から見たら簡単そうに見えるんですけど、これがまた難しくて、自分が高校生の時本当にまあ下手くそでできなかったんで、監督によくしごかれてましたね。次行くで。次は自分がさっき打っていたプッシュをレシーブするプッシュレシーブという技を練習している途中です。プッシュがもともと球速が速い球なので、レシーブするのが結構難しいんですけど、できるようになってきたら本当に楽しい技ですね。笑みがこぼれているのがわかると思います。次行くで。続いてはスマッシュという技で、これは皆さん結構知ってる人が多いんじゃないでしょうか。で、先ほどのスマッシュにジャンプを加えて打つジャンピングスマッシュという技を今打っています。この技は主に男性が多く使う技ですね。次行くで。これからはシングルスの試合をしている様子を見てもらおうと思います。結構バドミントンは公園とか庭とかでやるイメージが強いと思うんですけど、体育館でやると結構ハードなスポーツで、半年ぶりにバドミントンをする僕はもう結構足もつりかけていて、足が動いてないのがわかると思います。技術の一つとしてシャトルを回転させる技があります。バドミントンは主にシングルスとダブルスの2つの種目があるんですけど、自分はダブルスをメインとやっていて、シングルスはあまりやってこなかったんですけども、シングルスはこの赤い線のコートを1人で動き回らないといけないので本当に大変だと思います。試合をしていく中で相手を前後や左右に揺さぶったりしてポイントを重ねていって、 21.2 ゲーム先取で勝敗を決めます。あと、先ほどから全てのラリー自分が勝っていますが、本当は自分も負けていて、カットしていいところだけ選んでいます。ジャンプすることにより高い打点でシャトルを捉えることができて角度がつきます。あと、ポイントの取り方として赤い線ギリギリに打つことも有効な手段です。終わりやで。特技紹介ということで、今回バドミントンをさせてもらったんですけど、自分も半年ぶりになるんですかね、久々に自分の姉と姉の旦那と汗を流して、皆さんに披露させていただきました。皆さんから見てどう打つとかわからないんですが、これが自分の、15年間、培ってきた特技です。この特技を見て、いいように思ってもらえたらなと思います。今回は自分があまり喋らずにダイジェスト動画となってしまったんですけども、いかがだったでしょうか。もう自分は汗だくで、もう足もほぼほぼつってるんですけども、貴重な経験ができて満足しております。今回で自分の YouTube の投稿3回終わりました。1つ目は自己紹介、2つ目は出身地について、3回目は特技のバドミントンについて出させていただきました。まだ見れていない人はサムネイル、こちらとこちら2つ貼っておきますので、そちらに飛んでいただいて再度見ていただけたらなと思います。この動画の視聴によって自分がミスタージャパンコンテストのファイナルに行けるかどうかが上がってくるので、もし知人の方々に紹介していただけるのであれば、紹介していただいて視聴回数を稼ぎたいなと思います。はい、というわけでミスタージャパンコンテストセミファイナリストの向井裕樹の動画でした。3本の動画ご視聴ありがとうございました。バイバーイ。